アリエです。ユナです。ユラリです。ピンク、ラテ、ティ、ビリ、始まるよ。イエーイ。はい、今日の企画はコンビニで1万円使ってみたです。イエーイ。はい、そしてですね、今手元にゆきち様が、ゆきち様、ゆきち様。だってゆきち様が100人いたら100万円で。当たり前のことを言ってますこの1万円を2チームに分かれて使っていきたいと思います。私たちはチーム1の何番番で、はい、チーム2がメイクかの2人で、今2人はメイク中なんですけど、その間に私たちは今近くにコンビニが3店舗あって、そのコンビニの方でお買い物をしていきたいと思います。イエーイテンション2チームで1万円です。あ、そうですね。どっちがいい？5000円5000円か6000円4000円か。6000円。 OK じゃあそうしますね。6000円と4000円で1人2000円という計算で1万円を使っていきたいと思います。じゃあ早速行ってきましょう。レッツゴー。はい、帰ってきました。もうやばいね。これパンパンですよ。食べれる食べれる。パーンって買ってきたんですけど、じゃあチーム1から何を買ったか紹介していきます。ひなはまずグリルチキンのパスタサラダを買いました。欲しい。パイナップルとデザートにみたらしと、飲み物に新発売のピーチピンクフルーツを買って、もちもちショコラ、気になったので買いました。チーズケーキは大好きなので買いました。ユナのは以上です。はい、じゃあ次私紹介していきます。私はロゴティーまず買いました。たぬきうどんと鶏もも肉、おにぎりとハッシュポテトと、コリコリうまいイカそうめんと、かぶってるって思って、あ、同じやつ買ってる、マジ、うん、いいね。で、エビミリンのエビせんべいとパッコとカニカマとめっちゃ買ってる。金のミルクと金のミルクのお母さんと酸っぱいチューとハイチューのもちもち食感チョッパーのおまんじゅうみたいなお菓子を買いました。以上です。じゃあ私行きます。まずですね、ミートゾリアちょっとみんなに説明しなかったんですけど、私はなんとかば焼きさんを買いました。で、まあこれはまあかば焼きさんなんですけど、なんと俺はこれすごいんですよ。かば焼きさんですよ。やばくないですか。かば焼きさん、かば焼きさんですよ。あとこれはマジで欲しかったやつをね買いました。なんとみんなわかんないと思うんですけど、これ18回やるそれがいっぱいやるわあと、カレッカドーナツと、あと、ニューチーズケーキと、あと、なんかパッケージが可愛かったので買っちゃいました。ホワイトチョコが大好き。サササチョコ、シロポテト、おー、サンデル、ナッツサンデル以上。あ、待って、まだ紹介してないやつがあったわ。スタッフさんたちのお弁当、そうだね、と、とコーヒー。あ、スタッフさんたちのお弁当が三元豚のネギ塩豚カルビ弁当と、満腹ビッグマック唐揚げ弁当です。と、おかかたっぷり明太のり弁当です。美味しそう。以上でチーム1の紹介終わりました。はい、合計金額でした。6446円になりました。コンビニでこんなに買うなんて人生で初めてだもんね。コンビニでさ6000以上とかやばいね。買ったことない6000以上とか。多分最初で最後かな、人生で、うん、ね。でも第2弾来るかも。ちょっと楽しかった。でも大人がいいんだ。はい、チーム2を紹介していきます。全部かかりとかな。はい、じゃあまずはバターチキンカレーです。おお、絶対美味しい。美味しそうと思った。結構豆腐買ったんですけど、ハッシュドポテトとファミチキとスパイシーチキンと梅干しシートとサラミ、唐揚げ買いました。チロスも買いました。このビタミンジュースも買いました。ペパー2個も買いました。イクラとシャ…え？イクラと鮭かと思ったらイクラとイクラ…なんで1個買わなきゃいけない。いくらでしょうかと思った。なんかパーゲットだと思った。次はエコです。まずこの炙りイカそうめん、イエーイ。これファミマのやつ、イエーイ。運命かもしれない。
あとはこの飲むヨーグルトクリーミープレーン。エコちゃん体のことを考えますね。インゼリーエネルギーレモンとシーチキンマヨネーズとルッチョソーダ味とエコの好きなクリームたい焼きを買って一本満足バーを買いました。エコの合計金額はで3407円です。おはい、合計金額は9853円。すごい、結構買ったね。いいね。うちらがちょっとオーバーしちゃって、うん、2人はちょっと少なめになって、すごい収まったね。収まったね。収まるでしょ。え、でもさ1回買い出すと収まんないのかなとかって思ってましたけど、大変じゃない選ぶの。うん、何入ったもの。ポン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 。なんか1000円とかなくてもうみんなでポンポン。1時間かかってくるの遅かった？結構、うん、マジ。うちら TikTok の難しいフレスキュー頑張って覚えてた。実食実食実食、はい、皆さん頑張ってください。はい、あばす、はい、いただきます。いただきます。メインの食べ物から食べていこう。トピックが出てきポテトから食べていこう。メンチカツをいただきます。めっちゃ美味しいです。スパイシーチキンっていうピリ辛のファミチキを食べていきます。ハッシュドポテトを食べます。私もハッシュドポテト食べます。すごいサクサクプリプリしてる。美味しい。このお肉が結構熱くて美味しいです。ボリューム感すごい、ね、美味しすぎる。カメラ忘れちゃいそう。本当にみんなさ、1万円はちょっとあれかもしれないけどさ、友達とさ5000円とかでさコンビニでさやってみてほしいよこれ。ね、めっちゃ楽しいよ。楽しい。はい、今だいぶ食べたんですけどまだまだ残ってるので引き続き食べていきます。はい、食べていきます、はい、もしこの動画が美味しいと思ったら高評価。